管理部の方、食案農業協同組合、安全安心の新鮮設広場、有限会社菜の花橋で、フードメーカー、毎日新鮮な食材を取り揃え、お客様をお待ちしております。株式会社フードの提供の全国花火をお送りします。Gracias.
会西尾病院、医療法人医研会みずほデンタルクリニック、医療法人総歯科赤虫歯クリニックの提供でした。プログラムナンバー5、産業廃棄物の適正処理と再資源化を通じて地域社会で必要とされる企業を目指します。株式会社山岡製造の伝達花火をお送りします。
川ノータ温泉の提供でした。花火の打ち上げ途中ですが、皆様にお願いです。熱中症予防のため、こまめな水分、塩分補給を行いながら花火をお楽しみください。続きまして、プログラムナンバー2、おかげさまで創業104年。今後も地域の皆様に愛される式場づくりを目指します。安心満足の葬式は洋型総裁、株式会社洋型総裁提供の電車花火をお送りします。プログラムナンバー10、イオンモールの方は2026年10月23日にリニューアルオープンいたします。新店のオープンや公園のリニューアルなど盛りだくさんです。それではイオンモールの方提供の全国花火をお送りします。プログラムナンバー11、アドバンテージ株式会社洋型事業所提供の全国花火をお送りします。
おかげさまで30周年を迎えました福住株式会社、株式会社プライムホーム FM ショックラジオ、株式会社ノーマタテイク、株式会社森山鉄工、同型の不動産のことなら AP ファレンスにお任せください。 AP ファレンス株式会社、自然豊かな農家地に育まれて57周年を迎えました。これからも別府を通じて農家地に貢献してまいります。アスタコーポレーション株式会社、サバンセ園芸提供の電幕花火をお送りします。最後の方がいいですね。プログラムナンバー13、人の生きるを温めるパロマ、株式会社パロマ農型工場、九州住友ベースライト株式会社、株式会社三井ハイテック、株式会社湘南九州製作所、同型鉄鋼協同組合、株式会社エイジーは水環境で地域社会の安全を支えます。株式会社エイジー農業商工会議所女性会は30周年を迎えました。今後も課題にまいります。農業商工会議所女性会提供の連続花火をお送りします。エアドロ出演まで出たらいいですか。
ただいまの連続話は株式会社カロマ動画工場九州住友ベースランド株式会社株式会社日本コンテック株式会社両面九州製作所同型鉄鋼協同組合株式会社 KTS 同型商工会議所女性会の提供でした。花火のステージの準備は大会本部より皆様にお願いです。お子様連れのお客様が決してお子様から目を離さないよう十分ご注意をお願いいたします。また、竹道および路上への座り込みは禁止です。ご遠慮ください。また、環境部隊のご協力のお願いです。この花火大会は多くのボランティアの皆様のご協力により運営されています。本日また翌日はゴミ清掃が行われることになっておりますので、ゴミは必ずお近くのゴミ箱へ。皆様のちょっとした心遣いで感じ豊かな気持ちの良い動画が集まり花火大会をすることができます。どうぞ引き続きのご協力をお願いいたします。では、花火の打ち上げを行ってまいります。続きまして、プログラムナンバー14、親切丁寧、地域密着、株式会社自動型自動車学校提供の電波花火をお送りします。これ
あられおせんべいのご地域提供の連続花火をお送りします。帰りどうすればいい？帰りだって電車の時間一緒やろ。笑顔
ただいまのスタート花火はベイシア産業株式会社、シンエーミート株式会社、株式会社マルイチ食品の提供でした。それでは最後に終了合図。以上をもちまして、能形夏祭り2026を